猫間高校小泉金馬役中田孝です。お願いします。今回は、まあ、カラスのがいなくなってね、まあ、僕らがメインになるということですけど、まあなんだろうな、すごくやっぱり違うことというか新しいことをやりたいというかはすごく思ってて、でもなんかそれが、うん、なんか形になってるなって自分の中ではすごく思ってます。だから本当に今まで配給見てきた方も裏切りたいですし、まあ、見たことない人にもなんかこんな面白いエンターテインメントあるんだなっていう風に感じていただけたらいいなと思っているので、ぜひ劇場に足を運んでください。お願いします。猫の高校、九郎哲郎役の近藤しおりです。この髪型、このユニフォームを着てもう5回目になります。僕はもう言うたら年月で言うと3年目ですね。ようやく僕ら猫の高校が主役になることができて、そして一番初めのカラスの復活でここの話をずっとしたいずっとしたいって言ってたのがようやく実現できたんですよね。まあ、夢というか目標というかそういうステージとなってますので、まあ、その夢を皆さんと共有できたらいいなと思っているので、ぜひ劇場まで足をお運びください。よろしくお願いします。袋田学園高校、北斗光太郎役の桜庭春人です。よろしくお願いします。そうですね、僕は今回が初めての舞台でして、で本当にこちら の演劇配給がものすごく好きでしてものすごく好きでして、で本当に参加できた本当にもう光栄でして、で本当に最初なのでわからないことだらけで、そのすごいこういっぱいミスとかもしてきたんですけれども、なんとかこの1ヶ月間でまあお見せできるレベルになってきたんじゃないかと思っておりますので、まあ、まあもっと強気でいこうめっちゃ人緊張するんですよ。緊張しないですよ、昨日、はい、緊張しないんですよ、僕はいや俺意外と緊張するんですよ。あ、それいいですね。ありですか、うん、一瞬役になった、ね、なのでそうですね、大好きなこう僕と演じれて本当に幸せで、今回やるこの、まあ、舞台のシーンもすごく好きなシーンの一つなんですけども、やっぱり原作の中ではどっちかというとその、まあ、カラスのがいないシーンじゃないですか、うん、なのであんまりこう舞台でやれるのは、まあ、ないだろうなと僕も思っていたんですけども、今回それをしかも袋谷の大好きな僕としてやれて本当にもう幸せで、めちゃめちゃ面白いと思いますぜひ劇場まで足を運んでください。ヘイヘイヘイ。最後にやっても緊張解けよ解けたところで終わりなんですごめんなさい。はい、僕ですね、黒谷学園高校赤橋刑事役の高崎俊吾です。僕自身は演劇配給に携わらせていただくのが2作目なんですけれども、袋谷学園として、まあ、チームとしても2回目ということで、まあ、かなり新しいものに挑戦しているというか、そして、まあ、新生袋谷というチームのメンバーもかなり新しくなり、新しい風をこの演劇配給にもたらしたいなと思って稽古に励んできました。そして、まあ、真ん中にいる永田座長を中心として本当にもう今回はカラスノがいないということで、本当に新しい色が盛りだくさんなので、僕たちもかなり四苦八苦しながら試行錯誤しながら、でも本当に自信を持ってこの現場に今立ってます。なのでとても楽しい作品になっていると思いますので、たくさんの方に劇場に足をお運びいただけたらなと思います。よろしくお願いします。練習式としてない、してない。はい、野蛇学園高校の大将すぐり役福沢優です。はい、そうですね、今回のヘビがこう初参加、演劇配給に初参加ということでやっぱもちろんその新しい風、いい意味での新しい色を入れれたらいいなと思いますし、とにかく3チームともここまで動くのかっていうぐらい、なんかこうやっぱ自分もやっていてすごい面白いですし、ぜひやっぱこう生会場に足を運んでいただいて、やっぱ見に来てほしい舞台だなと思うので、本当に多分損はさせないと思います。なのでぜひ会場で待ってるので来てください。ありがとうございます。はい、私がいます袋谷学園高校なんですけれども
やはり袋谷学園高校といえば、まあ、テンションの高さ、元気なところですね。で、僕が演じる僕と光太郎は本当にもうめちゃめちゃテンションが高くて強くて楽しい人なんですよ。で、なのでそれにまあ、なんでしょう、ストッパーじゃないですけど、そこをこう冷静に突っ込んだりとかするこの赤橋くんと、その周りの一緒に盛り上げてくれる仲間たち、まあ結構、なんでしょう、なんて言うんですかね、こういうのってなんでしょう、すごいこう、見ていて楽しいんですよ。なので、あ、僕楽しいって何回言いました？いや、もういいよ、何回言うの？で、本当になんじゃすごいこう、見ていて楽しい高校なので、なんかこう、他の、なんでしょう、こう猫間のこのかっこいいところだったり、その蛇のこう賢いところだったりと比べて、こうすごいこう、まあ何でしょう、こう悩みなく見れる、こうああなんか見ていて安心するなっていうところがあるかなと思います。はい、大丈夫ですか？わかりました。一回今はやりましたけど、じゃあ僕だけちょっと補足だけ。遅いって言っちゃったよ。いや、本当に袋谷学園はかなりテンションが高いんですけども、もう耳で聞いても、さっき聞いたようにうるさいんですけど、もう目で見てもうるさいっていうチーム。そしてまあ今回出てくる3チームの中で一番強いチームなので、その強さがどこにあるのかっていうのは、もう本当にテンションの高さ、そして何よりも純粋にバレーを楽しんでるっていう姿を今回舞台上で表現したいなと思ってやってきました。なのでまあ本当に楽しんでやってるチームだなと思います。以上です。ありがとうございました。ヘイヘイヘイ。あ、ごめんなさい。ありがとうございます。そうですね。今までは何だろう、そのカラスノとの対比での見え方だったんで、なんかやっぱりこうシンクロ率だったりとか、まあ、ちょっとクールな、ちょっとなんかアンニュイな雰囲気だったんですけど、なんだろうな、今回やっぱりメインチームなので、なんかそういう見え方じゃないというか、なんか僕らがこう、まあ、ウォーリーさんもそれすごく意識されてたなって思うんですけど、僕らがメインチームで、その周りに黒谷とのヘビがいるっていう体制を取ってるから、なんか見え方としてはまたいつもの猫とは違うんだろうなと思うんですよ。で、なんだろう、キャラクターにも一人一人にこう、うん、いつもよりとかね、いつもよりかやっぱり出てる分、いろんなこう物語が見えたりもしますし、それはあって、で、まあ、変わったキャストとかはあんまりいないから、もともと僕らすごく仲いいので、なんかそこに入ってきてくれたって感じなんですかね。だからなんかそこに関しては別になんか努力したっていうことは特にないですね、うん、なんかでもすごく今までにも増して猫マいいチームになってるなって僕は思ってます。イエス僕やめないですね。ですね、ネコマは、まあ、普段よりやっぱり一人一人描かれることも今回、まあ、出る数も多いので、出番も何ですかね、一人一人のキャラクター性だったり普段の何ですか、対人関係、関係性っていうのがより今までより見えるなと思ってて、一人一人そこも結構こだわって作ったので、そこもなんかネコマの今回のネコマの見どころだと僕は思いますね。っていうのを見てください。あとした、おヘビは特に一番なんか見てほしいところとかはやっぱ表情かなと思います。なんかそれぞれ7人いるんですけど、この7人がこう舞台上でどんな表情をするのかっていうところを一番注目してほしいなと思いますし、本当にこうやっぱなんだろうな、原作を知ってる方だったりとか、やっぱりのヘビの印象がすごいこうちょっといやらしいというか、エコいというか、もういい意味で頭がいいというか、ただその中でやっぱこう、ただやっぱそれだけじゃ、ね、こんな強豪チームと一緒に戦えない、でもやっぱだからこそやっぱどれだけこう熱いものを持ってるやつらが揃ってるのかっていうところも注目していただいて、見てほしいなと思います。